かすごいなと思って、もう20年お願いします。はい、お願いします。はい、ツイキャスをご覧の皆さん、岩スペシャル始まりますので、よろしくお願いいたします。イエス・キリストの愛を伝える福音放送です。よろしくお願いします。先週はお休みいただいたんで2週間ぶりですが、よろしくお願いいたします。はい、皆さんこんにちは。この放送は岩スペシャル、沖縄 FM 宜野湾からお送りしております。イエス・キリストの愛をお伝えする福音放送です。福音、幸せの知らせ、イエス・キリストを救い主として心に受け入れたら神様が、必ずあなたを幸せにするという約束、その中に私たちは入ります。本当に、素敵な素敵な、もう超チャーミングな神様、こんな神様がいらっしゃいます。イエス・キリスト、その方を本当に信じることで人生が素晴らしいものに変えられていきます。そのことを、共に分かち合う番組、イワスペシャルです。神様の目から見たら私たちは特別な存在、イザヤ書に、聖書イザヤ書に、私の目にはあなたは高価で尊い、私はあなたを愛している、私はあなたを愛しているっていう言葉があります。私たちがね、どんな人間であっても、どんな惨めな状態、苦しい状態にあっても、神様の目から見たら私たちは、ダイヤモンドのように輝いて宝石のように美しい存在だそうです。でそして、イエス・キリストを通して神様に目を向けて、神様を本当に、目を向けてね、神様と共に歩む人生、そういう人生を歩んでほしいと神様は望んでおられます。そして、必ずあなたを幸せにするっていう約束を聖書の中でしておられますから、そのイエス・キリストを通した神様の愛について共に分かち合いたいと思います。この放送を担当いたします、沖縄ゴスペルファミリーチャーチ、ゴスペルファミリーチャーチの宮地光です。よろしくお願いいたします。私自身がね、イエス様を信じて、神様を信じてちょうど10年になります。10年前の夏にね、44歳でね信じました。それまでキリスト教は嫌いだったし、イエスキリストっていう人、どういうお方か、どういう神様かっていうことを知りませんでした。十字架にかかって死んだっていうのはね知ってましたけど、十字架になんで神様がかかって死ななきゃいけないのか意味が分かりませんでした。でもこの、神がね望んで自分から十字架にかかって死なれる、そのことに本当に私たち人間を愛し、魂を救いたいと思う神様のね愛が、この中にあります。今日はまたイエス・キリストの愛について共に分かち合ってまいりたいと思います。この放送は FM 小座でも、収録で土曜日の朝10時からお送りしております。この放送は FM 宜野湾今生放送で、7時56分までお送りしますので、よろしくお願いいたします。
はい、岩スペシャルをお送りしております。さあ、近況って言いますかね、今日はですね、宜野湾 FM 宜野湾では生放送なので、今日暑かったですね。32度まで日中上がったそうですが、夕方までねすごい暑くて、沖縄は本当にね、夏になったりまた秋めいたり、だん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 ね涼しくなったり、しますけど、日中えらい暑いなっていう、こういう状態が、しばらくっていうかね、10月ぐらいまで続きますよね。暑い日とかなんとかっていうことであれば11月とかもね暑い日ありますし、12月ぐらいまではね、なんていうか夏の延長線上っていうか、秋っていう感覚じゃなかったりしますけどもね、だんだん日も短くなってきましたしね、今日は今7時6分ですけども、もう外はですね、暗くなってきましたね、日が短くなってきました。さあ、近況っていうかね、自分自身というよりね、最近ちょっと感動したのは、女子テニス、プロテニスの大坂なおみ選手、この方の全米オープンですか、アメリカのニューヨークでね、先週末ですね、土曜日で、優勝したんですよね。セリーナ・ウィリアムズってもう女王ですよね、結婚して子供を産んで産後の、復帰で、決勝戦まで上がってきて、この大坂なおみ選手は子供の頃からこのセリーナ・ウィリアムズ選手に憧れてテニスをやって、なんかお姉さんも、プロテニスはそうですが、この方がね、もう皆さんもよくご存知と思うんですが、日本人とハイチ系アメリカ人、ハイチっていうのはこれはあれですか、フロリダ、アメリカのフロリダの下の方にいっぱい島々があって、キューバとかああいうこう島々がありますけど、その中にハイチってね国がありますよね、ハイチ共和国、そこの出身のお父さんで、アメリカ国籍を持ってるお父さんと日本人、北海道出身ので、お母さんが大阪さんっていうんですよね、おじいさん出てましたけどね、北海道の根室漁協の組合長さん、お父さん、おじいさん73.5歳でこんなすごいことがあるんだななんて出てましたけどね、優勝賞金が4億2000万ちょっと老後養ってくれるプレゼントだななんて冗談で言ってましたけどね、すごいですよね。この方、僕は名前は知ってたんですけど、どういう方かキャラクターを知らなくて、優勝するベスト8ぐらいからかな、ちょっとYouTube でどういう人なんだろうと思って見てみたら、この人のこの性格というかキャラクターがむちゃくちゃチャーミング、可愛らしい、なんかこれ日本人じゃんみたいな日本人のこの奥ゆかしい感じ、性格ですね。で、見た目はもちろんハイチ系のアメリカ人、黒人さんですね、色が黒くて、日本人のお母さんと、ハーフですから、色が黒くてですね、背も180センチですか、ものすごいパワフルなテニスですね。普通のこの日本人の選手から見たらもうすごい体格ですね、だけど話すると英語しか喋れないんだけど、なんか勝ってごめんなさいとかね、あんまりアメリカの人そんな言い方しないよね、泣いたりね、なんかちょっと試合がこの相手選手がすごい審判に抗議して、もうなんかちょっと泥試合みたいになってきたんで、今もねマスコミを逃げ出してますけど、これで憧れの選手と戦ったのになんかちょっと泣いちゃったりして、勝ってごめんなさいなんて言って、でもなんかすごいファンを獲得したっていうか、この子面白いな、素敵だなみたいなことを
テニスファンが認めて、テニスファン以外ですね、自分もね、いやこの人すごいですね、まあ、皆さんご存知の方多いかと思いますが、あのとても素晴らしい謙虚、うん、なんかこういうね、まあ、この人日本国籍とアメリカ国籍と二重国籍ですね、今で22歳までには、日本の場合は二重国籍を認めないので、22歳までに、二重国籍の場合は日本の国籍を取るのか、それ以外の、まあ、彼女の大坂選手の場合はアメリカですね、アメリカの国籍を取るのか、どっちか選択しなきゃいけないそうですが、まあ、2020年に22歳の年に東京オリンピックがありますのでね、本人はこの東京オリンピックに出たいっていうことで日本国籍、まあ、このそれだけじゃなくて、まあ、いろんな、なんか、理由があってアメリカの国籍よりは日本の国籍を取るんじゃないかって言われてるそうですが、なんかねいいですよね、ちょっとね自分個人的なんですけど、なんか感慨深いもんがあってね、というのは、この大坂なおみ選手は1997年、まあ今年で21歳なんですね、10月16日生まれだそうで、21歳なんです、なる今20歳ですね、間もなく21歳なんですが、僕ね1998年、20年前の9月に東京外国人っていうね、僕昔出版の仕事してましたので、今は介護職員ですけど、これね、ツイキャス見てる人には見せますが、東京外国人っていうね本をね、編集、まあ、作って、あ、ライターさんとかカメラマンの人たちにいろいろ頼んで作ったんですけど、なんかねその時東京にいたんですがね、20年前ですね、なんかやたら外国人の人を見るようになったねって、それも観光客とかじゃなくて住んでる人、それから自分の友達とか知り合い関係に外国の人と結婚して子供ができたとかね、そういう人がなんかすごい増えてきてっていうので、ちょっとなんだこれと思って、どういうことなんだろうと思って、東京に住んでいる外国人の人たちに、まあ、こう自分の知り合いとかいろいろ当たって、そういう知り合いないかっていうので、何人ぐらいですかこれ、20人か30人ぐらいのいろんな国から来てる、ヨーロッパ、アメリカ、それから、アフリカ、中国とか、また韓国ですね、まあ、韓国は昔から日本がとこう日本だった時があるわけですよね、戦前にね、まあ、韓国の人は嫌だったでしょうが、日本が、まあ、日本に入れちゃってた時期もあったりして、在日、韓国人、朝鮮人の方々だったらもうたくさんいるわけですよね、だそういう方々もいますけれども、まあ、それ以外の国々の方々がえらい多いなと思って、20人ちょっとぐらいですかね、取材して、一冊の本にまとめたんですね。だからその時に彼女は生まれたばっかりぐらいで、まあ、大阪にこの方はいて、お父さんが駅前留学の、なんだ英会話、スクール、英会話教室で英語教師やってたっていうか、これあれですよね、今あるのかね、今ないのかね、ノバっていうのね、駅前留学って言って、だそこに勤めてて、それでお母さんと知り合ったということだそうですが、まあ、ちょうどその20年前のその時期ですよ。だからね、なんか、あ、その時に生まれた子が20年経って、まあ、3歳でアメリカに渡って、お父さん、素人のテニス素人のお父さんが2人姉妹ね、お姉さんと一緒にテニスを教えて、まあ、コーチやって、つい最近までコーチやってたってすごいね。それで、まあ、全米、まあ、すごい四大大会の一つですね、賞金だって4億2000万ですよ、すごいね、380万ドル、もうアメリカンドリームじゃないですか。お母さんが
なんか仕事して、お父さんはもうコーチしなきゃいけないから仕事どころじゃなくてコーチずっとやってたっていう。あー、そんな裕福ではなかったと思うんですけどね。あの日本のテニス協会が途中から支援したりしてたっていうんですけどね、大変だと思いますよ。アメリカンドリームだよね、優勝して。だからそういう20年前にね、そういう日本で生まれて、日本に本当に外国の人がいっぱい増えてきてっていう時期に生まれてっていうのを自分、いやちょっと個人的なことですが感動しました。あ、だけどね、その時にね、これは日本人がどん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 混血していくんだっていうことをね、すごく実感したんですよ。いろいろ調べたんですよね。東京でね、東京で生まれる赤ん坊の当時ですよ、100人に7人から10人が両方が外国人、親が両方が外国人が片方が外国人の子が生まれてる東京の23区ですね、10人に1人ですよが外国人、両方両親が外国人か片親が外国人かっていう、そういうで23管区の中に港区とか新宿区っていうのがあるんですけどね、真ん中の方に新宿区港区は4人に1人が片親が外国人か両方が外国人の子、4人に1人ですよ、 25%。 それが20年前ですよ。で今どうなっちゃったのかなと思ってね、テレビなんか見ると本当にハーフとかいろんなタレントさんがね今出てくるようになったけど、日本人がもうなんか、日本人って言うと昔はねなんか純血種みたいなね、本当はそうじゃないらしいんですけど、日本人って雑種みたいですよね、いろいろ血が混じって。まあ沖縄なんかはね明らかに海洋民族でいろいろ混じってるって最初から分かってることですけど、日本人もねなんか一時期ね、そういうなんか国のあり方の中で日本人は純血種だみたいなね、まあ間違った良くないね感覚があったんですけど、今はねもうそういう時代ではないっていうことですよね。ね、まあぶっちゃけああいうなんですかね、色黒くて、この人黒人で外国人だろうって、まあ沖縄なんかはねそういう方もいっぱいいるんで、あんまりそういう感じしないんですけど、内地の方だとね、だからそういう人が出てきて新しいなんか日本がね作られていくって、僕はなんかすごくいいなと思ってちょっと感動しました。まあそういうことがねありましたけどね。まあよく YouTube でチェックしてますよ。なんかね10分か5分ぐらいのなんかこう細かいこんなことがあったとかっていう出来事のねやつでね、今必ずチェックするのがね大谷翔平、これプロ野球選手ですね。でアメリカのメジャーリーグに今年から行って大活躍、新人を取るんじゃないかって言ってね、この人すごいね、ピッチャーとバッターと、まあ今ちょっと肘痛めてピッチャーやってませんけど、二刀流ってもうベーブ・ルースって本当にアメリカ大リーグの100年ぐらい前の人ですね。それ以来ピッチャーとバッターと両方やるっていう、まあすごい人ですけどね。日本人なんだけど全然アメリカメジャーリーグでトップクラスの活躍を今もまあ新人でねしてるし、これからすごいんじゃないかって、まだ24歳になったばっかり、ね、この人もねよくチェックしてますが、もう一人藤井聡太ってこの将棋の人、まだ16歳ですよ、高校1年生16歳になったばっかり、この3人ね今チェックしてますね。なんかこの一人増えたんですね、まあ、大谷翔平選手と、藤井聡太7段ね、去年4段になってデビュー、プロデビュー以来29連勝なんて言ってすごいっつってたんだけども、あれよあれよという間に今7段までなってますよね。この2人チェックしてたんですけどね、大坂なおみ選手ってこのね女の子、日本人の女の子ですね、素敵な人出てきていいなと思って見ておりますが、なんかね楽しみが増えましたね。まあちょっと福音とは、ずれた話でしたが、ちょっと近況報告です。さあ一曲聴いてください。今日はねなんか暑かったしね、ハワイアン賛美を聞きたいな、流したいなと思って、曲
今日選んできました。聞いてください。はい、ユアスペシャルをお送りしております。ハワイアン賛美聞いてもらいましたけどね、いいですね。なんかね、あのパラダイスは遠い南の国じゃなく心の中にあるっていうね、イエスキリストが心の中におられますからね。アメン。はい、素晴らしいですね。さあ、あのね、さっきのね、大坂直美選手全米オープン優勝、テニスですね、のことからちょっとね、自分のことで東京外国人という本を20年前のちょうど今頃ですね、あの編集して出したんですけど、まあ、あまり売れませんでしたけど、まあ、自分としてはすごい気に入ってる本なんですけどね、ちょっと思い出しましたね。この中でエピソードがあってね、あの自分の知り合いの女性、あのなんか、まあ、友達の友達みたいな女性がアフリカの男性と結婚して子供が2人いたんですよ。ちっちゃい、もうね、3歳2 1歳とかね、そんなぐらいの時に、でこの本作るっていうことで、東京外国人作るっていうことで取材させてって言って、彼女に、奥さんの方に頼んで旦那さんに紹介してもらって、アフリカの、まあ、ある国の方だったんですけどね。で
あのジャンベっていう太鼓、アフリカの太鼓があって、それを東京の路上で叩いてね、それで夜とか叩いてお金もらって、まあストリートミュージシャンやってたんですよね。はい、で身長が190ぐらいあって、たっけーみたいな、背が高いなみたいな人で、でもどういう人か知らないんで話聞いたんだけど、まあアフリカの人で日本に来て、まあ結婚して、まあ太鼓叩いて、まあそんなにね、ストリートミュージシャンですから、そんな稼ぎないですよね。でまあいろいろインタビューしてて、でところでお父さんは何してんのって、アフリカで何してんのって、お父さん、お父さん王様お父さん、え、何何何、お父さん、何、お父さんの職業はあったら、あ、お父さん王様王様って何って、でよく聞いたら、その彼がの国の隣に、まあ、ある国があってですね、ちっちゃい国があって、そこの全体の王様っていうことじゃなくて、まあ聖書の中には出てきますね、部族長ですね。聖書の中にはね、遊牧民の部族長って、まあアブラハムとかイサクとかヤコブとか出てきますけど、一族郎党を入れたら、まあ何百人、まあ千人とか二千人とかっていう、そういう一族のトップですね、族長っていうんですかね、部族長、それなんですよね。まあ王様ですよ、でも部族長で、お父さんそれで自分は、まあその時に彼はイスラム教の出身だったんですよね。それで自分は第三夫人の、3番目の子供だって言ってましたね。でその第一夫人、第二夫人、それぞれにその子供の中でまた長男、大体長男がその後継ぐ族長になるんだって言って、お父さん王様って初めて聞きましたよ、そんな職業、うん、これで、ね、まあちょっとびっくりしたっていうね、ことだから、こういうことがね、いっぱい起こってたんでしょうね。で今も起こってるんでしょうね、この外国の方と結婚するっていうことは。このね、大坂なおみ選手のお父さんもハイチ系アメリカ人ってどういう方か知りませんけども、 すごい、ね、ドラマが、ね、あったんだと僕は思いますけどもね、はい、でそうですよ、で彼言ってましたよ、で自分は第三夫人の三男なんだけど、日本に来たら、日本はまあその頃、ね、ちょうど、まあ、バブル経済の後だったですね、97年98年ですからね、まあ、バブル崩壊した後なんだけど、日本すごい、そのバブル経済の時はもうね、アメリカを追い越すんじゃないかっていうぐらい、日本アズナンバーワンとか言ってね、世界一の経済大国日本なんて言ってたわけですよ。だからその時代だったもんだから、その第三夫人の一族のからお前がトップになれって、族長にさせられたって言って、俺ストリートミュージシャンなんだけど金ないんだけど、でアフリカに住んでるその自分 のお母さんの一族から見たら一番の金持ちだって思われてて、って族長にさせられたって、だから彼 もだから王子なんですよね、王様今どうしてますかね、はい、そんなことがありましたが、はい、さあ、はい、聖書読んでね、はい、読みたいと思います。これはですね、ガラテヤ書、ガラテヤ書4章4節から7節にあります、ガラテヤ人への手紙4章4節から7節にこういう御言葉が、言葉があります。しかし定めの時が来たので、神はご自分の御子を遣わし、この方を女から生まれたもの、また律法の下にあるものとなさいました。これは律法の下にあるものをあがない出すためで、その結果私たちが子としての身分を受けるようになるためです。そしてあなた方は子であるがゆえに、神はアバ父と呼ぶ御子の御霊を私たちの心に遣わしてくださいました。ですから
あなた方はもはや奴隷ではなく子です。子ならば神による相続人です。はい、まあクリスチャンの方はねご存知の方、多いと思いますが、イエス・キリストが2000年前にね、およそ2000年前に人間として、神の子が人間として、神様が人間として生まれて、私たちと同じ人間として生まれて、計画があったわけですね。神様が、神様の計画があって、わざわざ、一人子イエスを人間として生まれさせて、そして、最後に十字架にかかって死なせるということを神様は計画されたわけですよね。まあ、当時のこれも実際にイスラエルであった、これはもう事実ですね、歴史的な事実で、そういう出来事があった、事件があったわけですよね。でもその意味がその時分からなかったですよね、誰一人。もうイエスを十字架にかけた人たちも、そしてイエスの弟子になってイエスについていった人たちも、みんな散り散りになって逃げる、 あまりの出来事になぜ自分の師匠が、そして神の子キリストだって分かってるのに十字架にかかって死ぬっていう、なんだそれっていうことでね、もうみんな逃げちゃうっていうことですよね、弟子はね。で十字架にねかけた人たちはもうこんなやつは死んでしまえって言って殺したわけですけど、でもそれが神様の計画だったっていうことを言ってます。それは罪人である私たちをイエス・キリストが代わりになって十字架にかかって死に、そのことで私たちが罪から解放されて、そしてその後神様がイエス・キリストがよみがえられた3日後にね、死んだ後墓からよみがえったんですね。そのことによって私たちはイエス・キリストを信じれば、あの十字架は私のために、私の身代わりとなって神様イエス・キリストは死んでくださったんだってことを信じれば、その後私たちは罪は自分の罪が全部そのイエス様の十字架によって本当にチャラにされて、まっさらにされて、そして神の子にされるということですね。イエス・キリストとして天におられる父なる神の直接の子にされるって、ね、罪人じゃなくて、でそのことをね、ここに書いてあるわけですね。すごいことですね。ね、さっき言ったあの東京外国人で取材したアメリカじゃない、アフリカの、ね、人がね、お父さん職業何言ったら、お父さん王様ってだから王子なんですよね、その人。だから私たちも、別に僕の親父は王様じゃないですけどね、でもイエス・キリストを信じれば、イエス・キリストとして父なる神の天の支配者ですよ、この世界の支配者、王様の王様、王様の中の王様、王の中の王の子になる、そして相続人になるっていうことですよ。それが聖書の約束ですから、神様の約束ですから。だから僕はもうイエス・キリストを信じて10年ですから、神の子なんですよ私。そして天国の財産を引き継ぐ権利を持ってるし、今ももうこの地上にいる時からその財産を使っていいんだって、自由に使いなさいっていう約束があるんですよ、聖書に。すごいことじゃないですか。だから僕の父は、まあ、今ね、今年、89歳か、ね、内地にいますけど、その父とはね別に実際のこの世での父じゃなくて、あなたのお父さん何言って、僕のお父さん王様って僕言えるんですよ、ね、すごいですよ。天の父、神様が父ですから、アバ父よっていうのはね、お父ちゃんって呼んでいいって、本当のお父さんのようにお父様とかね、父なるお父様、父なる神よっていう、なんか固い言い方じゃなくて、お父ちゃんって呼んでいいんだって。もうだからそれぐらい私たちは愛されている存在だっていうことですけどね、はい、そう書いてあります。だからイエス様を通してね、私たちは神の子となることができ、もう罪の奴隷じゃない。まあ、自分は薬物依存症でね、薬中20年もう最低の状態になって沖縄にね逃げてきましたけども、今や、神の子として生きていられるというね、感謝ですね。神様すごいですね。そういう計画をされております。まあ、またねイエス・キリストを知らない方、ね、聖書を知らない方、
イエス・キリストが十字架にかかったってね、十字架にかかって死なれたっていうことは、私たちの身代わりとなって私たちを神のことをするためのその、見業って言いますけどね、その技ですから、まあ、信じられないことですね。神がね、十字架にかかって私たちのために死ぬっていうことね、です。はい、今日ねそのことを読んだのはね、あ、まあ、でもちょっと一曲聴いてもらいましょうね。もう一回ハワイアン賛美を聴いてください。渡道さん、お疲れ様ですということですね。よろしくお願いします。沖縄の方かな。はい、感謝ですね。はい、今スペシャルをお送りしております。いい歌ですね、鹿のように。この歌大好きですけどね、ハワイアンで聞くとね、もっといいです。またいいですね、これね。さあ、この神様のね、私たちは恵みと言いますけども、恵み、恩恵、神様が別に私たちがちゃんとした生き方をしているとかね、努力しているとか、神様に対してこんだけのことをしましたっていうことに対して、報酬として神様は恵みを、何か私たちを褒めてくださったり、よくやったとか言ってくださるんじゃないわけですよ。何もしてない時から、悪いことばっかりしている時から、私みたいにね、もう薬中になっちゃってから、もう散々人に迷惑かけてから、もうめちゃくちゃの人生送ってる時から、神様は僕のことを愛してくださって、愛してるだけじゃなくて大好きなんですよ、もう個人的に。そして僕を助けたいと思っていらっしゃったっていうことをね、クリスチャンになって何年も経ってから分かってきましたけど、もう本当に愛して愛して大好きで大好きで、もう個人的な愛なんですね。で、その証拠がイエス・キリストの十字架なわけですけど、十字架にかかって私たちの罪を許して、で、そしてさらにその上に恵み、神の子として、神の子にしてくださって、そして天国の財産、天国の財産って、もうとにかくこの世界を作った神様の財産ですから、王様の中の王様の、もう巨大な財産、巨額の財産、
もう大阪直美選手ね4億2000万あの優勝して獲得しましたけど、それどころじゃない財産があるんですよ。それを自由に使っていいって、あのそれが神様の約束ですからね。何かしたからじゃないですよ。とにかくイエス・キリスト、十字架にかかった、あなたのために十字架にかかったっていうことをあなたは信じなさい、そして受け入れなさい。そうすればあなたは神の子になる、罪がチャラになって神の子になるっていうねことをね、まあ、例えて言うならこれね、最近グレースウォークワークブックっていうね、スティーブ・マクベイっていうアメリカの牧師さんが書いた本があるんですよね。恵みの歩み、3部作があってね、恵みの歩み、恵みの支配、恵みの地っていう本をね書いて、10年ぐらい前にそれで沖縄にいらっしゃったらしいですけど、僕はその時知らなかったな、残念。その後でこの本を知って読みましたけど、この3部作ね。で最近グレースボークワークブックって、それをねこの本に書いてあるその恵み、神様の恵みがどんだけ素晴らしいか、そして人間が努力して神様に認めてもらうとか、これだけ頑張ったから神様認めてくださいとか、自分の罪許してくださいとか、そんなんじゃないっていうんですよ。最初から神様許してるっていうことをね。でそしてさらに素晴らしい財産を幸せにする、必ず幸せにするっていう約束、恵みっていうことをね、この本で本当に繰り返し繰り返し言って、その勉強をする本なんですけど、その中にね例えがあって、僕たちは悪いことしようと思っても悪いことするわけですよね。罪人っていうね、そういうことですけど、交通違反の例えですね。交通違反、例えばスピード違反をするとですね、捕まると15キロ以上で20キロ未満、15キロちょっとでもしスピード違反で捕まると1万2000円だそうですよ。で20キロを超えてスピード違反すると1万5000円、それよりもっとねスピード違反すると1万8000円だそうですが、とにかく1万円以上ですよ。捕まりますね。もしそのおまわりさんに、ちょっとって止められて、交通違反の切符切られるじゃないですか。でそして後でそのお金1万2000円だったら1万2000円払わなきゃいけないじゃないですかね、振り込みなりして。それが普通ですよね。ところが神様は、もしこの時にですね、神様が、このおまわりさんが神様だとしたら、ちょっとって止めた後に切符を切らない、言っていいよって、何にも。でこれが要するに自分がやった違反をですよ、犯した罪をですよ、なかったことにする、チャラにする、これがイエスの十字架ですよ。身代わりになって、私が身代わりになって死んだからって、あなたの罪はもう許された。過去の罪も、すごいことですよ、過去の罪も、今自分が、僕なんかも罪を犯しますけど、犯してる罪も、そしてこれから明日とか生きてる間犯す罪も、もう十字架で全部許してるよって、神様は全部知ってるわけで、丸ごと、僕の人生丸ごと、人生丸ごと見て、もうあなたの罪は許されているっていうことですよね。だから僕が交通違反を起こしてイエス様に呼び止められても切符切らない、だってもう私がチャラにしたからって、これがイエスの十字架ですよね。憐れみ、愛ですけど、恵みっていうのはその先ですね。なんと呼び止めて、ちょっとって交通違反して、スピード違反して、切符を切らない上に、はい1万円とかね、はい2万円ってお金くれる。もうそんなことありえないでしょ。でもこの、そんなことありえないのがこのイエス様の約束ですよ。イエス・キリストの十字架を通して、このイエス・キリストを救い主として受け入れたら、そういう世界の中に入るっていう、もう入ってるってことですね、だから天国の財産使っていいってことは、もう天国から1万円でも10万円でも100万円でも4億でも4億2000万でも自由に使っていいんだって、神様の心に、考えにかなう、神様の計画にかなうことだったら、いくらでも財産使い放題っていう、そういう約束ですね、はい。もうだからこれはすごいことですよ。罪も許され、
神のことされるっていうことね、神様すごい約束をされてます。ぜひね、だから罪を犯しても許してくださいって言わなくてもいいんだって、この、グレースワークブックは言ってますけども、まあ、ごめんなさいってやっちゃいましたっていうのはあるけど、もう罪はすでにイエスの十字架で許されてるわけだから、感謝ですね。本当にすいません、もう二度とやりたくないですって思うんだけど、許してください、そのこと今許してくださいって言う必要ない、それがイエスの、十字架の恵みですね、はいはい、素晴らしいですね。神様の、本当にこの神様すごいね、イエス様。ぜひ皆さんもと分かち合いたいなと思いますが、さあもう一曲聴いてください。これは、これもハワイアンサンバですね、素晴らしい歌ですね、聴いてください。
はい、岩スペシャルお送りしております。さあもうねエンディングになってきましたけど、ですねメール来てましたね。カラッとあげてるさん、宮地ネームって宮地ネームっていうのかねカラッとあげてるさんから、この間もね、リクエストいただきましたが、ちょっとリクエスト曲はね来週かけましょうかね。ファンキーモンキーベイビーズ、あと一つですがね、告知お願いしますということで、FM ギノワンでも番組を担当していた沖縄県のハンドボールチーム琉球コラソンも出る日本ハンドボールリーグが9月の24日県立武道館で開幕戦が行われます。琉球コラソンの皆さんを通じてハンドボールにハマっています。皆さん、リスナーの皆さん、琉球コラソンの応援をよろしくお願いしますって。ハンドボール好きですかって私言われてますが、ハンドボール高校の時に授業でね、やりましたね。体育で、寒い時期にね手痛かったな。でも嫌いじゃなかったけど、寒いね時にかじかんだ手にねあのハンドボールバーンと受けると痛いねあれ見るにあのシュートすごいね。シュートね、あの飛んでねタンタンタンと飛んでからこうやってなんか右に投げると見せて左に投げるみたいな、あれはすごいなと思ってますが、はい、だそうです。24日に、リーグハンドボールリーグが開幕だそうです。琉球コラソン応援をよろしくお願いしますということです。さあまもなくエンディングになりますが、まあさっきね大坂なおみ選手の優勝からテニスの優勝から話してね、日本が本当にもう外国の方と結婚して日本人がもうねいろいろ混血してもうハイブリッドですよ。僕はもういいことだと思ってますけどね、そうなってる時代ですね。もう20年前にちょっとと思ったんだけど、もう今はもうそれから20年経ってね、でね思うんですけど、今もう空前の日本ブームですね。日本に来る観光客のもう数すごい、もうすごい数になって、まあとにかく大阪とか東京とかもう大都市、まあ、沖縄もそうですよね。ものすごい数の人、外国人が旅行に来て、まあ、日本ブームですよね、旅行ブーム。もう東京なんかあれですって、もうパリとかああいうと同じぐらいの外国人が来てるそうですよ。で今度ね2020年、2年後には東京オリンピックがあるでしょ。でもう日本文化がね、もうこのパソコンとかコンピューター通じて日本文化がもうどんどん発信されてるし、空手とかねもうすごいね、1億人とかいるんですってね、空手人口ね、この日本発祥、まあ、沖縄発祥ですけどね。だからとにかく空前の日本ブームでね、まあ、東京オリンピックあるってもうなんか日本がなんかイケイケになってきて、日本の文化が知られたり、日本人が本当はどういう人たちなのかっていうのを知られて、大坂なおみ選手みたいなああいうキャラクターを見てね、なんか日本人ってっていうのが興味持たれて知られるのはとってもいいことだと思ってね、僕もテレビなんかで前にも言いましたけど、世界日本行きたい人応援団なんてね、もう大好きな番組ですけど、ただなんかね自分はね、まあ、もう50過ぎてますからね、1980年代ね、の最初の頃ね、なんか日本の今の雰囲気がその頃30何年前の雰囲気になんか似てるんですよ。ファッションとかね、メガネのね、なんか黒縁メガネのなんかちょっとだんだんレンズの大きくなったとかね、服装とかね、これもうバブル経済のちょっと前ですけどね、1983年とかね、4年とかそのあたりの雰囲気によく似てるんですよ。でこれがね、だから2年後に東京オリンピックでしょ、なんかちょうどね、バブル経済始まったのが1987年ですから、何年かしたらね空前のなんか狂乱の
もうなんかもう日本人がね、なんか俺ら日本一、世界一だからみたいな、もう金金金みたいな、もう世界中の土地を日本の金で買っちゃうみたいな、そんな風になりましたよ。だからなってほしくないなと思っております。はい、これで終わりまーす。あ、またギリギリになっちゃう。お祈りもできずに終わりましたが、聞いてくださって皆さんありがとうございます。はい、ツイキャスを聞いて、見てくださった皆さんありがとうございました。これで終わります。はい、お疲れ様です。お疲れ様です。はい、こんにちは。もう誰かいる。すごいですよね、これ。ほら。なんか、全然気づかずに。ラブドールの時間がギリギリになっちゃった。あ、そんな感じでした。お疲れ様でした。怖い。あ、そうですか。よいしょ。よし。知り合いあります？やっぱり。はい、持ってます。資料ありました？資料ない。資料ちょっと待って。じゃあ、あの石黒さんに聞いてみますね。すみません、お願いします。はい、ありがとうございます。どのタイミングでこれを読んでますか？クラ。あ、自分がこっちまで読むんで。楽しみに。楽しみに。この辺まで読んだら。そうですね、読んだらどうぞ。はい。もうこれ、ライブ出していい、あ、終了していいんですか、これ。はい、大丈夫です。削除でいいんですよね。はい、お願いいたします。どっちを売りたい？はい、じゃあカメラ向けます。これ何ですか、福山？福山は、本土から観覧されてる大塚健二さんからの贈り物です。贈られてきたんですか？はい。これ何、この顔もつきついて。実はこれ、明日の金曜日の番組、で、スタッフに変わるんです。スタッフに変わる。スタッフに変わるんです。